結局、すべてがゴミのようなものだ。私にとって利益であったものを、キリストのゆえに損失と考えるようになりました。ピリピ人への手紙第3章7節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。私が今振り返って思うのは、かつて自分が若かった頃、ある種の理想主義を持っていた頃を想像しながら、タコ揚げやビー玉遊び、そして、ウンブルの絵で遊ぶのがとても上手だったと感じたということです。家にはダコやビー玉、絵などのおもちゃがたくさんあります。ギャンブルのようにかけて勝つ以外に、壊れたダコを追いかけてもおもちゃが手に入るからです。それ以外にも、学校での成績はかなり良かったので、卒業証書や一定の成績証明書をもらうこともありました。今日の読書はゴミについてです。こうして、この地球上で私たちが持つすべてのものが終わるのです。私たちが生涯を通じて戦ってきたものはすべて、ただのゴミになってしまうのです。その時、私たちは富がこの世で最も価値のあるものではないと確信するのです。では、パウロの視点のような正しい視点を持つよう私たちに進めたいと思います。私にとって利益であったものを、キリストのゆえに損失と考えるようになりました。ピリピ人への手紙第3章第7節。私たちは自分の所有物に対して理性的な態度を取らなければなりません。なぜなら、実際私たちは最も価値のある宝、すなわち私たちの主であるキリストイエスについての知識を持っているからです。息子のガレージを片付けていたら、息子が長年にわたり様々な運動競技で獲得したトロフィーがすべて見つかりました。すべて段ボール箱に詰められ、捨てられる準備ができていました。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌手の美しい年齢の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。怖がらないでください。それは神の約束です。覚えておいてください。たとえ幸せでなくても何か楽しませてください。さらに、戦争に臨むときは強くあれ。こんにちは、決して、こんにちは、決して、ある日、彼はあなたから離れるでしょう。決して、困難や苦難にもかかわらず、風が強くてもしかし、神の約束は残っている。最も暗い夜でも歌いましょう。過去には、仕事と業績という形であらゆる賞を獲得するために血と汗と涙を流した多くの成功者がいたことを私は覚えています。しかし今、彼はそれを捨ててしまいました。それらはすべて、ゴミの山のように彼にとって価値のないものだった。キリストとその栄光への奉仕の成果は、雨によって決して消え去ることはなく、雨によって破壊されることもありません。主イエス・キリストに仕える仕事と成果には永遠の価値があり、それはどんな金やダイヤモンドよりも価値があります。アーメン。今日のインスピレーション。私たちの最大の富はキリストにある富です。